はい、ヒルビル放送局、映画は大人の教科書、案内役のマコネこと LGBTQ クイアの小川誠です。今日も、映画の T 上位長岡で4月14日から公開される映画の新作映画の情報をお伝えしていきます。まあ、今週は何と言っても名探偵コナンの最新作なんだっけ国鉄のサブマリンでよかったのかな。ちょっと読み方後で確認しますけども、まあまあまあ、この名探偵コナン、まあ私が去年ずっと SNS 立ちして、もう人生はもうどうなってもいい、もう早くあの世に旅立ちたいっていうぐらい思ってた、その時期に、たまたま初日に見に行ったのが峠でした。はい。まあ、長岡の方が見てることを前提にお話ししてるので、峠といえば海津の助さんの、お話を司馬遼太郎さんのが書いた、有名な小説の映画化でした。はい。まあ、私は峠の本も読んだことあるんだけど、まあ言いづらいんですが、司馬遼太郎さんの小説がまあ、あまり好きじゃない脚色してる部分と史実のところが、まあ、うまく載ってるんだけど、なんだろう、私はもっと史実に近いお話が好きで、まあ歴史考察ドキュメントみたいのは好きなんですけども、まあ歴史小説が好きかって言ったら、まあまあそうでもなかったりするんです。そう。でも、まあ、中学の頃、山本周五郎さんとかね、まあ、結構、小難しい、歴史小説、たくさん読んでたんですけども、そう。まあ、そういった中で、まあ、峠を見、映画の素晴らしさに気づいた私が次に見たのが、名探偵コナンでした。はい。去年の名探偵コナン。はい。まあ、もともとアニメ好きですし、名探偵コナンも、まあ、なんだかんだ言って、歴代の作品は、まあ、Amazon プライムですけども、すべて見ました。はい。うん。まあ、映画館で見たやつもあるし、私はまだ映画館のシネマチャオで、長岡にあってね、シネマチャオで働いてる頃にも、やっぱりね、コナンの映画やってましたから、はい。何度か見てるんですけども、私の、そうね、まあ、コナン、まあ、全部で今、20何作品だかありますよね。何作品だったかな。今年の国鉄のサブマリンで、そう、国鉄だよな。いや、あれ？え、まあまあまあ、間違ってたら、あいつバカなこと言ってると思ってくださいね。26作目。はい、26作目。ずっと振り返っていこうかなとも思うんですけども、まずは映画の紹介をした後にちょっとね、今日ね、上映作品が2作品だけなのでまあサクッと終わると思ってるんですけども、まあね、先週1時間も喋ったからね、その前は45分くらい喋ったから、まあサクッと終わる予定なんですが、もしかしたら物足りなくてコナンの映画について語り始めるかもしれません。そんなわけで、今日の、キルビル補足、映画は大人の教科書。さあ、早速、最初の作品を見ていきましょう。最初の作品はこちらです。はい、一作目は、サーチです。サーチ。パート2だったっけ違う。サーチ、シャープ、サーチ2です。2っていうことは1があるということで、まあ私も事前に1を探してみたんですが、ありました。2018年のアメリカ映画ですね。102分。サーチング。原作はね、サーチングだって。うん。まあ、どちらでもいいと思うな。まあ、サーチングよりもサーチの方が日本人には分かりやすいかな。はい。どちらにしても、このサーチって映画はですね、ここ大事なんですよ。すべての物語はパソコンの画面上で
パソコンの画面上で捉えた、ほら、要はまあ、パソコンの前に座ってる、その主人公とモニターの中の映像だけで構成されていくサスペンススリラーです。これってさ、すごいよね。すごいっていうか、今風というか、ものすごい面白い構成だと思いますね。はい。まあ、これだけを聞いただけでも、私は、うわ、ものすごいシンパシーバンバン来て、まあ、見たいと思うんだけど、まあまあ、残念ながら私は見ることできないので、まあ、今週もごっくりと涙を飲んで、皆さんの感想を、心待ちにしてるっていうような状況です。はい。まあ、それで、まあ、1作目と2作目で、シチュエーションはそんなに変わらないんだけど、流れていく物語の、問題っていうか、事件がちょっと違う。そう。まあ、でも、この作品、2018年から5年経ってますからね。5年経って、また映像も、SNS も、また、あの当時とは違う状況になってきたと思うので、ぜひね、まあ、面白そうですね。てか、興味ありますね。SNS 立ちをしてた私にとっては、なんか、ものすごく、なんか、そそられるものがあるんですが、まあ、まず、今作の、サーチ2の前に、サーチ1がどんな物語だったか、皆さんと一緒に確認していきましょう。サーチ1。今これからお話しするのはサーチの1の話ですよ。今回上映されるのは2ですからね。間違えないように。まあ、サーチ1の物語はこんな物語でした。物語が全てパソコンの画面上を捉えた映像で進行していくサスペンススリラー。16歳の女子高生マーゴットが突然姿を消し、行方不明事件として捜査が開始されるが、家出なのか誘拐なのか判明しないまま37時間が経過する。娘の無事を信じた父親デビッドは、マーゴットのパソコンにログインして、インスタグラム、フェイスグラム、フェイスブック、ツイッターという娘が登録している SNS にアクセスを試みる。だが、そこにはいつも明るくて活発だったはずの娘とは別人のデビッドの知らないマーゴットの姿が映し出された。そりゃそうだよね。まあ、SNS とプライベートで全然人格が違う人っていますよね。そう、まあ、悪いことじゃないと思うんですよ。そう、まあ、人格が違うように見えても、本当は、まあ、どちらも本物ですからね。そう、私自身は、そういう、SNS 上とかで人格を、別の人格をお見せするのはちょっと苦手なので、まあ、どこ行っても素です。いいところも悪いところも素です。まあ、そんなわけで、前回は、お嬢さん、16歳の女子高生のマーゴットが突然いなくなってお父さんが探すってお話だったんですけども、まあ、結末がどうなったか私も見てないので分かりませんが、これは、評価が4.0。4.0ってことは、まあ、なかなかの評価ですよ。じゃあ、今作はどうか、ちょっと見ていきましょう。サーチ2は、現在評価が4.2。前回より高いですね。そう。4.2って、まあ、相当高いですけどね。まあ、そんなわけで、今回やってるサーチ2の物語を読んでいきましょう。はい。パソコンの画面上で物語が展開していくという斬新なアイデアと巧みなストーリーティングで、スマットフィッシュを記録したサスペンススリラー、サーチのシリーズ第2弾。ねえ、そう、ストーリーティングね。そう、ロサンゼルスから遠く離れた南米コロンビアを旅行中に突然消息を絶った母、デジタルネイティブ世代である高校生の娘ジョンは、検索サイトや代行サービス、SNS など使い慣れたサイトを、アプリを駆使して母の捜索を試み、スマホの位置情報や監視カメラ、銀行の出入金記録など、人々の行動生活がデジタル上で記録されている現代、母を見つけることは簡単だと思われたが、一向に行方をつかむことができない。そればかりか、不可解な出来事はすぐさま SNS で拡散され、憶測ばかりが広がっていく。不可解な情報に翻弄されながらも真相をつかもうとするジェーンだった。だから、この5年間で
5年間で世の中のインターネットを取り巻く環境っていうのはもうガラッと変わったじゃないですか。本当、まあ5年間というと、まあトータルすると私がまあインターネットとの関わりをまあ希薄にしていった時期なんですよ。そう、私はSNS の中の誹謗中傷もそうだし、言葉と言葉のやり取りがなんか温かみがないというか、なんかものすごく容赦ない言葉のやり取りで、そこを自分なりになんかうまく返そうとすればするほど文章を書くのがストレスで、返信するのが億劫で、人間関係が面倒くさくなるっていう結果、まあ、SNS と、まあ、インターネットと距離を置くようになったんですけども、まあその後のこの5年間って、まあ、SNS 自体はそんなに進化があったかってはそうでもないかもしれないけど、モバイルデバイス、スマホを含むインターネットの環境はまあ急速に変わってきましたよね。そう、もう普段の生活とデバイス、インターネットを使うための、まあ、スマホですね、スマホとの、関係なしには社会すべてが回っていかないんじゃないかってぐらい、5年前とは全然違う。で、今まさにここでチャット AI が出てきて、また大きく働き方も考え方も違ってきたし、チャット AI、わずか11月ですよ、11月にチャット GPT が出てきて、そこから API が公開されてまだ1ヶ月ぐらいなもんかな、もういろんなサービスで、AI が、チャット AI がバーッと入ってきて、私の普段の生活も、ものの考え方も、調べ方も、もうガラッと変わったもの。あれだけインターネットを触るときは、インターネットを触ったというか、パソコンを触るときは、まあ、1日に何回 Google の画面を見るんだろうってぐらい、Google で検索しまくってたけども、まあ、調べ物って言ったらもう全部 Google だったけど、今はね、まあ、1日1回も開かないって、Google にお世話にならないって日もありますね。そう。で、自分で調べるっていうことが、もうほとんどチャット AI がやってくれるし、自分で考察してやらなきゃいけない、答えを出さなきゃいけないことは、もう自分の手から離れてしまったので、まあ、そこにかかる時間も、経費もなくなりました。だから、まあ、チャット AI と上手に付き合いながら仕事してる人は、まだそんなに多くないかもしれないけど、チャット AI は敵でもなく、敵じゃないと思うんですよね。チャット AI は確かに味方なんです。そう。本当、仕事のパートナーになり得る AI として今ある感じですね。まあ、今日これからお話しするだろうコナンについても、まあ、ほぼほぼチャット AI が、調べてきた内容を、私風にアレンジして喋ってるだけみたいな感じなんですけども、まあ、今喋ってるこの内容は、単純に映画 .com に書いてあること、チャット AI に絡めてない。まあでも、チャット AI でこのサーチがどんなに社会的に影響があったかっていうことを、まあ、映画業界にどれだけ衝撃を与えたかっていうことを多分調べさせると出てくると思いますよ。まあちなみにどんな影響があったかちょっと見て調べてみましょうかね。もしかしたら何の影響もなかったって言ってくるかもしれないけど。はい、私が愛用してる、ノーションで、ちょっとサーチが与えた業界への影響をちょっと考察しろという感じで聞いてみたところ、SNS にアクセスすることで人々が自分のプライバシーを守ることの難しさを、この映画でものすごく顕著にてか影響を与えたと。まあ、これは前作のサーチのお話を元にお話してて、今回のサーチはまだね、まあ、内容は明日から公開なんで、まあ、ちょっと何とも言えないんですけども、やっぱりね、頃5年前ってやっぱりSNS にプライベート、まさにこれですよね。自分のプライバシーを、まあ、どうやって守るかっていうことが割合と話題になってたような気がします。そう、まあ私自身の考察、私自身としてはね、まあ、インターネットで何かしてる以上プライバシーなんてものはない。
そう、プライバシーを守ることは、100%守ることは不可能。100%プライバシーを守りたいなら、インターネットに触るなっていうのが、スマホを持つな、触るな、見るなっていうのが、私の最終的な、結論なんです。そう。だから、よくね、私もストリートフォトグラフィーを撮るので、ストリートフォトグラフィーの私の写真を見ながら、この人たちの、プライバシーはどうなんだとか、突っ込んでくる人いますけど、人が生きてす、い、あの、他人と、他人と関わって、人がその世の中に存在してる以上、プライバシーなんてものはないですよ。ない。そう。そんなにプライバシー、自分のプライバシーを主張したいんだったら、部屋から出るな。そう、部屋から出ずに、インターネットも触らずに、何もするなって私は思ってます。はい。とはいえ、ストリートフォトグラフィーがプライバシーを侵害してるんじゃないか。そうだよ。それはそうですね。その通りだと思ってますよ。私、ストリートフォトグラフィーって、私が言うと、ややこしいことになるかもしれないですけども、ある意味、テロだと思ってますね。そう、写真テロ。写真テロだと思ってますよ。そう。でも私にとってのストリートフォトグラフィーってどういうものかってについては、またね、別の機会に私のポッドキャストの中でお話しすると思いますので、今日はここまでにしといて、サーチが与えた影響はやっぱまさに SNS っていうもののプライバシーっていうものがどういったものなのか、その難しさ、それを守ることの難しさ、そしてプライバシーに対する意識を高めるきっかけを作った映画として、非常に現代でも評価されています。そして全部がパソコンの画面とパソコンのモニターの前だけの映像でつながっていくってことは、今はねもう頻繁に映画の中に LINE の画面とかパソコンの画面とか出てきますよ、映画の中に。でも当時はまだそんなのがあんまりなかったみたい、その1998年当時は。そう、それでその画面だけで進んでいくっていうのが、本当に映画業界もインターネットの業界にも本当すごく大きな影響を与えたサーチって作品だったようですね。その第2作っていうことで、また今回ね、先ほどもちょっと熱く語ってますけど、まさにね、このインターネット、 SNS じゃなくてもインターネットが世界中のプライバシーを監視してる、世界中にもプライバシーはないんだっていうことに、ガツガツガツっと踏み込んだ作品。これはね、正直ね、私ね、一作しか見るなって言われたら、私は正直コナンよりこっちが見たい。コナンはね、後から喋るけど、言っちゃなんだけど、最後は爆発して終わるのよ。最後は爆発して、あんなに予告編で引っ張って引っ張って、愛ちゃんが死ぬかも、みたいな感じになってるけども、最後は生き残るのよ。そう。最後まで見なくても、大体想像はつく。いや、面白い映画なのは間違いない。でも、見なくても大体、見た後の満足感もで想像できる。でもこのサーチはなんかね、なんだろうな、今の時代を、まさに今のインターネットの時代を、違うな、ちょっと前のインターネットの時代を投影した、ちょっと前のデジタルデバイスの、世界を投影した素晴らしい作品じゃないかと思ってます。ぜひね、これサーチ3もできてほしいなと思ってますね。人工知能が当たり前のように生活の中に入ってきて、それが当たり前のように人の行動や人の考えに影響を及ぼす時代となった現在ならサーチ、新しいサーチ3がもしできるとしたら、そういう時代背景になると思うので、どういう映画になるか、サーチ2もこれからですけど、サーチ3にも期待したいと思ってます。そんなわけで、今週の1作目は、1作目からね、熱く盛り上がりすぎましたけど、サーチ、シャープサーチ2ですね。ぜひね、コナンもいいですけども、ぜひこの映画ね、インターネットに関わる、特に SNS を日常的に使われてる方、もう、いや、インターネットに関わるお仕事をされてる方、特にね、自分たちの現状、今まで過ごしてきた時間っていうものがどういうものだったかっていうのを確認するためにも、ぜひ見に行ってください。さあ、今日、ラストの映画と言っても2本目ですけども、2本目は、こちら、来ました。
さあ、お待たせしました、黒金のサブマリン名探偵コナン劇場版第26作目、黒金だった、さっき読めなかったので一応調べましたよさあ、黒金のサブマリンですが、まあ、この映画を楽しみにされた方はいっぱいいるでしょう。なんたって去年の映画のラストにはもうあのショート、小さい小さいショートショートの予告編が入ってましたもんね。そう、そっからもう回数を重ねて、昨年のね10月だったかな、10月には前段になるね、この今回の映画の黒金のサブマリンの前段になる黒金のミステリートレインのね、劇場版というか、あの黒金のミステリートレインは、まあ、テレビでやられたのを、テレビ版をね、もうちょっとね、ボリュームアップして、公開されて、そこを見た上での今回ですかね。そう。まあ、待たされて待たされての待望の上映開始。そう。本日ですよ。本日ですよ。本日まだ映画館に足を運べば初日に見ることができます。はい、まあコナンですから、ナイト上映もやってると思いますし、まあ初日なんでもしかしたらものすごい入ってるかもしれないけど、まあね、コナンはね、他人からいろんな情報を聞く前に誰よりも先に見たい映画の一つですね。はい、そう、そんなわけで名探偵コナン、まあ語り尽くせばキリがないほどのコナンですけども、まあコナンね、まずはその予告というか内容をちょっと確認していきましょう。はい、世界中の警察が持つ防犯カメラをつなぐ海洋施設パシフィック V が東京八景島近海の建設され本格稼働に向けて世界各国のエンジニアが集結、顔認証システムを応用したある新技術のテストが行われていた。一方、コナンたち少年探偵団は、その子の正体で八景島にホエールウォッチングに来ていた。すると、コナンのもとへ、沖スバル、かっこ赤い周一から、ユーロポールの職員がドイツで黒ずくめの組織の人に殺害されたという知らせが入る。不穏に思ったコナンは、パシフィック V に潜入するが、そこで一人の女性エンジニアが黒ずくめの組織に誘拐される事件が発生した。そして八景島に宿泊していた相原のもとにも黒い影が忍び寄る。はあ、そう。まあ私はね、愛ちゃんすごい好きなんですよ。うん。そう、愛ちゃんの名シーン、ほら、コナン君、寝てるコナン君に銃を突きつけようとするシーンがあるんですけども、まあ、あのシーンも私はたまに号泣したい時に見る、まあ、私は号泣、本当に心をなんとか癒したいと思って癒したい時はアニメの、ね、名シーンを見て泣くっていうことはよくやるんですけども、まあワンピースもコナンも、まあ、名シーンという名シーンだらけなので、まあもう体震わせて泣けるシーンたくさんありますよね。まあ、ワンピースの話は今日はコナンの話なのでちょっとやめていきますが、まあコナンはね、相原と、なんだっけ愛ちゃんの、ね、愛ちゃんの、まあ、映画の中でもね名シーンいっぱいあるんですけども、まあ愛ちゃんがなんだっけ、バスで、なんだっけ、誘拐されたんじゃなくて、まあ、バスの中で自分が死ねばみたいな感じで、不屈になってる時に、コナン君が命がけで助けるっていうシーンがあるんですけど、まあ、なんかもう喋りながらも声が弾んでるっていうか、もう、泣き声なりつつある自分が、私がいるのがわかるぐらい、まあ、本当彼女のね、まあ、いろんな複雑な思いっていうのは本当に見事に描写されてて、もちろんね、他のねヒロインたちもね、なんだっけあれ今日はなんか出てこないな、まあいいや、
まあ、今回は愛ちゃんが、まあ、あの本当の影の主人公だと思うので、愛ちゃん中心にしていこうと思うんですが、まあね、まあ、この1年前からずっと引っ張って引っ張ってミステリートレインがあってなので、まあ、あの期待感はたっぷりなんです。そう、みんなそうだと思います。コナンはもう本当、もう最終、漫画ものね、コナン、サンデーでやってるコナンはもう最終章に入ってると言われて、で、まあ、ここ何年かのうちかに、まあ、何年たって、まあ、これから10年かもしれないけど、まあ、ワンピース同様に、あの、まだまだなんか続きそうな感じもするし、まあ、伸ばそうと思えば、でも伸ばせちゃうような気もするんだけども、まあ、なんとか作者のね、先生がね、あの、元気なうちに終わってほしい漫画の一つで、まあ、現在コナンは最終章に入ったと言われてるわけですよね。となると、あの、まあ、何年か先には、黒ずくめの、あの、ボスがね、本当クラスマレイヤーなのか、他にいるのか、そう。で、何十年も前に死んだはずのクラスマレイヤーがなんで生きてるのかとか、まあ、いろんな問題が出てくると思うんですよね。まあ、まあ、インターネット上にはもうついにラスボス判明みたいな情報が出てるし、まあ、私が一番あの信用してるその情報を読む限り、出てる情報を読む限り、まあ、確かにこいつが本当の真の黒幕だったら、まあ、すべてみんななんか、納得いくよね、みたいな、まあ、ラスボス像はもう出てるんですよ。まあ、興味ある人は探してみてください。まあ、誰かは言えません。はい。そう、みんなが知ってる人です。はい。ただ、よく言われてる、アガハ博士だとか、まあ、よく言われてる人たちじゃないですね。はい。うん。まあ、コナン君のお父さんでもないですよ。そう。まあ、ただ、みんなが、このキャラクター知ってるよっていうような人ではあります。はい。まあ、そんなわけで、最終章に入ったからこそ、黒ずくめのね、男たちとの戦い、黒の組織との戦いが、本当にクライマックスに向かって、映画が多分何本か続けながら、盛り上がっていくんじゃないかと思ってます。確かに去年私が見た映画もそういった内容だったんですよね。そう、ハロウィンの花嫁ね。そう、ハロウィンの花嫁も、まあ、すごく面白かったです。はい。で、まあ、まあ、コナンについては語り尽くせないほど語りたいところいっぱいあるんですけども、まあ、今までの映画をざっと見ていくと、そう、まあ、一番最初ね、時計仕掛けの摩天楼、まあ、興行収入が11億だったと、観客動員数100万人、まあ、100万人もすごいですけどね、そう、まあ、11億だったところはずーっと来て、去年はついに最高額、97.8億円。そう、観客動員数もほぼほぼ700万人。7倍。興行収入としては、そうですね。まあ、単価が上がってるからね。まあ、値段が上がってるかもしれないけど、まあ、7倍の集客。すごいですね。またこれが、ゼロの執行人あたりから急にまたぐっと上がってきたんですよね。ゼロの執行人が2018年なので、まあ、2018年からまたぐぐっと、そこからもう、興行収入、観客動員数680万720万530万699万、まあまあまあ、もうってもう、2018年からもうずっともうトップオンザトップですよね。そう、もう日本のアニメ映画はコナンがやっぱりトップを走ってると言ってもおかしくないぐらい、まあ、やっぱ安定した収益を上げてる、まあ、マンモス映画なんですけども、どうですかね。私は1年半ぐらい前に実はアマプラで全部の作品を公開してたので、まあ、全部一気に1週間ぐらいで全作品を見たんですよ。まあ、もちろんね、ものすごい好きなのもあるし、まあちょっともう一回見るのはちょっときついかなっていうものもあるんです。はい。で、まあ、好きなポイント、そうでもないポイントはみんな人それぞれなので、どれが好きかどうかっていうのは、まあちょっと置いといて。私がね、一番最初に見た映画はですね、瞳の中の暗殺者、第4作ですね。
瞳の中の暗殺者は、確かね、コナンとランが初めて、デートして、で、コナンが初めて、薬を飲まされた、遊園地の事件だったんですよね。で、この中で、小松菜美穂さんね、小松菜美穂さんといえば、コナンのね、アニメの一番最初の主題歌、謎を歌ってたね、謎もすごいいい曲でしたね。小松美穂さんが、主題歌を歌われてる「あなたがいるから」がもうね、もう耳に入ってくるだけでわーって涙が出るぐらい、なんかすごいね、いい曲ですよ。私ね、映画館で見たアニメで、ほんともう後々ね、もう何度も思い返して聴きたくなる映画がさ、映画の、エンディングソングが3個あるんですよ。2つはアニメです。で、そのアニメの中の一つがこれ、小松美穂さんの瞳の中のあなた、しかの時に流れた「あなたがいるから」、本当にいい曲。多分収録終わってからまた多分YouTube かなんかで見て、一人でこっそり泣くんでしょうね。そう、いいんです。泣くのは命の選択っていうぐらいですから、そう、泣きたい時は泣けばいいと思ってます。ただ私みたいにコンビニで立ち読みしながら泣いてると、街を歩く高校生に笑われるので、皆さん気をつけてください。で、まあついでに言うなら、もうアニメの中で私がついつい泣いちゃうっていうのは、泣いちゃうというか、ついついもうずっと忘れられない、本当にいい曲だなと思って、そのシーンを鮮明に覚えてる映画は、美少女戦士セーラームーン R の映画版ですね。あの時の何だったかな、ムーンライト伝説じゃなくて、ムーンレボリューション。そう、挿入歌っていう扱いだったと思うんだけど、まあエンディングも、ムーンレボリューションだったんで、まあはっきり覚えてるんですけど、いや、本当落ちていく隕石の上で、セーラームーンが助かるわけですよ。そう。シーンは、本当、いや、何度見ても、まあ、今ね、YouTube でも見れるので、まあ、ぜひ、見たことない人は見てほしいと思うんですが、まあ、もう、本当、思い出すだけで、もう涙が出てくるような曲でしたね。で、まあ最後の一本も、まあ邦画なんですけど、まあこれは結構古くて、昔に復活の日っていう映画があったんですよ。復活の日の主題歌、ジャニス・イアンさんが歌ってる、まあ英語の曲なんですけど、まあね、あれがまたね、すごい曲で、まあなんか英語じゃないみたいな発音が多いんだけども、英語の曲なんですよね。まあ、いまだにね、結構カラオケ行くと、一人カラオケの時はこの3曲は必ず歌って、一人で号泣してますね。まあ、そんなわけで、まあ、コナンの話を延々と続けていられる感じなんですが、まあ、もうちょっと喋りたい。そう。まあ、その中で、まあ、たーっとある中で、まあね、好き嫌いありますよ。好き嫌いがあるけども、私が、ね、一番好きなのは、ベーカーストリートの亡霊かな。そう、ベーカーストリートの亡霊も、もう、面白かったな。あとはね、そうね、何だったかな。豪華のひまわりかな、違うの、和葉ちゃんが、で、京都の話なんだよね。ちょっと忘れちゃった。そう、まあ、そんなわけで、まあ、多分ね、名探偵コナンの映画は、小さい頃から見てるって人もいるでしょうし、まあ、大人になってからずっと見てるって人もいるだろうし、まあ、全部欠かさず見てるって人もいれば、まあ、ところどころね、見てるって人もいて、いろんな見方があると思うんですが、まあ、それぞれの思い出がたくさんある、素晴らしい映画だと思うんですよ。ただね、まあ、欲を言うなら、最後は爆発じゃない時もあってほしい。そう、まあね、そう。
そんなわけで名探偵コナン黒鐘のサブマリン、いよいよ、いよいよ本日から上映開始となります。そう、まあ、間違いなくロングランヒットになることは、まあ、決定してるでしょう。そう、まあ、いまだにね、TJOY は、スラムダンクも、なんだっけ、新海誠監督の、なんとかの扉。ごめんね、名前と思わせちゃった。もう上映してるぐらいだから、まあ、名探偵コナンも、まあ、少なくとも夏頃までは上映してると思うんですが、まあね、いろんな方の、感想とか聞いたり、前まで、ね、YouTube とかネット見てるだけでも、聞きたくもない考察が入ってきたりとか、見たくもない、情報が入ってきたりするので、まあ、こういった映画は、本当、なるべく早く映画館で見ていただきたいと思ってます。そう、そんなわけで、今日は、まあ、前回6本だったのに比べて、今日は2本だけですけども、無事に完走できそうです。そんなわけでですね、テレビ放送局、今日のアウトプット、違う。映画大人の教科書、いかがだったでしょうか。まあ、いつもね、なんか思い出話を挟みながら、まあ、たまにはね、うるうるしながら、多分ね、私がうるうってしてるときは、声がね、ちょっと違った声になるから、聞いてる人もわかると思うんですけども、うるうるっとしながら、配信しております。まあ、そんなわけで、今日もエンディングに向かって走りって、さあ、ラストスパートに行きたいと思います。はい。映画館ね、今、一般的か、普通に割引も何もなく見ると、1本1900円かかります。まあ、1900円っていうと、まあ、ランチよりは随分高いですよね。まあ、一杯お酒を飲みに行くっていうような、まあ、軽く飲むよりもちょっと安いかな、ぐらいな感じのお値段だと思うんですが、まあね、TJOY 長岡ではですね、いろんな方法でちょっと安く見ることができます。で、インターネット上からね、インターネット上も、アプリもありまして、まあ、インターネット上か、アプリからで、から、予約すると、安く見れるというサービスがあるんですけども、ただね、安く見れる日が、インターネット、スマホ上だと、火曜日と木曜日に、通常1900円の時に1300円で見ることができます。そして、水曜日に限っては、まあ、インターネット上関係なく一律1200円で見ることができますので、皆さんね、堂々と言いますよ、私が。そう、映画は水曜日。映画は水曜日。どうせ見るんだったら安く、いろんな映画をたくさん見てください。もちろんね、映画館のためには、コーラもポップコーンもコーヒーも非常に重要な財源になってると思うんですが、まあ、私は、まあ、TJOY が長岡でね、潰れるとはちょっと考えづらいので、まあ、今現状 TJOY が潰れるとは考えづらいので、まあまあ、それはいいでしょう。そう、本当はね、映画一本見るよりは、映画と一緒にポップコーンや、コーヒーやコーラを飲んでいただいた方が映画館は儲かるんですよ。そう、映画1本ってそれくらい本当はあんまり儲かってないもんなんですけども、まあ、それでもね、日本の現状の物価から考えると、日本の映画は1本見るのに高いって言われてます。はい。そう、ロサンゼルスじゃなくて、ね、ニューヨーク並みらしいですよ、値段は。高いって言われてます。はい。まあ、それで東京と田舎でも全然格差ないので、これに関してはね、まあ、本当、東京と新潟と長岡でも全然物価が違うのに、映画の値段は一緒って、これどういうことよって、まあ、思うところはあるんですが、いろんな映画の見方とか、今、いろんな安く見る見方を駆使して、皆さん、映画は水曜日、ぜひ水曜日に、予定を合わせて見たい映画を存分に見てください。はい。今回もね、ものすごい、いろんなラインナップのいろんな映画があります。コナンだけじゃなくて、その他の映画も非常に素晴らしいラインナップ揃えてますので、
ぜひね、皆さん、映画館に足を運んで、暗い中で存分体で音と映像を体験し、素晴らしい瞬間を思い出とともに持ち帰ってください。そんなわけで、この「ヒルビル放送局」YouTube ポッドキャスト、ヒルビル放送局が提供しました。今日の、違う 今日はよく間違えるな、映画大人の教科書、本日もこれにて終わりとなります。あの役は LGBTQ クイアのマコネでした。また来週。バイバイ。良い週末を、そして良い映画をたくさん見てください。映画は本当に心に染み渡る素晴らしい心のエネルギー源です。バイバイ。